シャイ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 、大量やで、大量や。はい、こんにちは。フォータイプ10匹あるためだっぺの民の村長です。はい、ということでですね、本日はタイトルにもある通りですね、村長のリピ買いお気に入りコスメ&スキンケア&その他20選でございます。もう2時間番組組めますよ。もうただ動画だからね、10分ちょいに収めなくてはいけないので、まあ村長は早口でもらえます。はい、次は、はい、この人っていう感じで喋るので、テロップ頑張りたいと思います。ずっとこういうのはやってなかったんですが、やっぱりやってほしいというリクエストがですね、多々ありまして、本日はですねこちらをやりたいと思っております。はい、ちなみにですが、リピ買いをしたもの、もうリピ買いを考えているもの、あくまでもうリピ買いをするほどですね、この先考えているというものでございます。はい、でちなみにレビューしたことがあるものも出てきますが、ね、村長お茶目なのよ。もう日本代表お茶目なんですよ。もう気に入ったものから先にレビューしなさいよってみんな思うかもしれないですけれども、村長ね、だいぶレビューしてないものが混ざっております。まあ、それはいずれ更新はする予定はあるとは思うので、もうマイペースだから AB 型で、わかんないですけれども、まあその時のためにドキがムネムネしておいてください。はい、ということで本日はですね、ダップの民の村長のリピ買いお気に入りコスメ&スキンケア&その他20選いきましょう。はい、ということでまずコスメ編に行きたいと思います。もう機能の説明とかしちゃうと動画が厳しくなるので、サクサクっと簡単にだけ付け加えます。まず一つ目はこちらでございます。じゃん、はい、こちらマキアージュのスノービューティーホワイトニングフェイスパウダー2017年のバージョンですが、今年のものも購入すると言っていたほどですね、ずっと気に入って使っているもので、これは動画を始める前から使用しております。はい、そしてこちらも動画を始める前からずっと使用しているものでございます。やっぱりずっと気に入ってるものって変わんないんだなってちょっと思いました、私も。はい、こちらでございます。じゃん、はい、ディオールアディクトリップマキシマイザーでございます。はい、こちらはプールブルーといって限定色なんですが、これは視聴者の方からありがたいことにいただきました、ありがとうございます。はい、こちらはですね、色問わず私は何色でもこのマキシマイザーは信用して使っております。そして、まあ、こちらも動画を始める前からずっと使っているものでございます。じゃん、はい、こちらダブルウェアステインプレイスメイクアップというよりはですね、今はこちらでございます。じゃん、はい、エスティローダダブルウェアクッション BB、 はい、クッションファンデーションの方でございます。まあなんだかんだ言ってこうメイク直しができないって分かってる日に、まあ、勝手に手に取って塗っているのがやっぱエスティローダのファンデーションだなっていう風に私は感じております。はい、そして次からはですね、動画を始めてから気に入ったものでございます。はい、それがこちらでございます。エクセルリップケアオイルでございます。はい、まあ、こちらはですね、脱ステロイドをしている時に唇も一緒にやっぱり荒れてしまうんですね。でその時にいい方向にこう改善できたのがこのリップケアオイルだけだったんです。もう実証済みでいいっていうものでございます。そしてコスメ一番最後でございます。これ意外だと思います。じゃん、はい、こちらボビーブラウンのシマーブリックでございます。ピンクチークがめちゃめちゃ綺麗に入るのが分かった瞬間に、あ、もうこれリピ買いしよう、あ、もうこれだっていう風に決められたハイライトが初めてでございました。なのでこちらは私はリピ買いをします。で、そして視聴者の方から教えていただいたものなので本当にありがとうございます。はい、でちなみにもっともっとの番外編をお伝えします。これめっちゃ笑う自信がある、うん、これめっちゃ笑う自信がありますよ。もうこいつからしたらこれだよ。お前らお気に入りのコスメで出てきておりますけれども、我が一番動画に出てきとんじゃ。はい、エチセバリアエッセンスでございます。はい、エチセのバリアエッセンスでございます。そうですね、皆さん。もうファンデーションのレビューってなればここぞとばかりに
下地として使われてるこいつですね。はい。もうこれがね、本当に、なんだかんだ言って、ま、どのコスメよりも一番最強だと思ってますよ、村長は。最強ですよ。使用率半端ないです、今後。だから、もうなくなったらまた、この子は必然的に購入します。これ以上いいものが見つかんないので、本当に、バカにしてるわけじゃなくて、本当に最強だと思ってます。はい。はい、そしたらですね、次は、スキンケアルみんな楽しみなので、一番最後に残しておくよ。村長、好きな食べ物最後に残しておくタイプだよ。なので、先にその他編に行きたいと思います。ただ、その他編もですね、肌に関わっているものばかりでございます。はい、まず、一つ目、こちらでございます。じゃん !L92 でございます。はい、村長ですね、もう最近 L92 ずっと飲んでおりまして、もうストック家に常に置いてあります。まあ、アトピーやアレルギーに効くと言われている乳酸菌でございます。はい、そして、こちら、これスキンケアに入るのかなってちょっと悩んだんですが、もうこれですね、これは視聴者の方から教えていただいたものでございます。もう、明らかにストックしてあるのがわかると思うんですが、こちらです。はい、ケアセラシリーズでございます。ですね、先生から脱ステロイド中に使っていいよっていう風に言われたものの、もう一つでございまして、もう常にもうストックしてあるボディケア用のスキンケアでございます。はい、そして次はもう、つい最近村長が、ついにネット以外で発見したと、ツイートしていたものでございます。じゃん精製水で潤いピュアということで、じゃん買いすぎ。はい。ということで、まあ、もう、ストックしてあるぐらいですね。めちゃめちゃ気に入っているもので、これは視聴者の方から教えていただいたコットンでございます。そして、次、ちょっと、ここに持ってこれないんですが、こちら、はい。精製水でございます。もう、不動ですね。はい。もう、常にコック付きのでっかい、タンクがですね、洗面所に置かれております。もう、これはもう、説明しなくても精製水でございます。はい。そしてですね、これもですね、ちょっと持ってこれないので、写真で申し訳ないんですが、こちら。そして、こちら。はい。シャワーヘッドと、蛇口についているものだと思うんですが、はい、こちらでございます。これは、カートリッジが入っているんですが、もう、これは、リピ買いして、箱で購入しております。で、シャワーのヘッドの方も、しっかりと購入して、ストックしてあります。もうこれから使っていこうと思っております。はい、これがですね、その他シリーズでございました。はい、皆さんお待たせいたしました。スキンケアシリーズでございます。はい、まず一つ目はこちらです。はい、じゃん恋弾保湿ローション。はい、これはもう去年脱ステロイドを助けてくれた恋弾様でございます。はい、そして今現在ですね、村長の体を助けているものがこちらでございます。ちょっと良くなるまで私はですね、リピ買いしようかなって思っておりますが、じゃん、はい、セイキンスキンケアで、ローションとクリームでございます。はい、実を言うとですね、これも、ケアセラと一緒で、病院の先生がいいよっていう風に許可をくれたものでございます。はい、そしたら次行きたいと思います。まあもうこれはわかると思うんですが、一気にちょっと出したいと思います。じゃん！ミノン保湿ジェル。そして、こちら、ミノンアミノモイストフェイスパック。そして、こちら、アトレージュのフェイスパック。はい、もうこれは揺るがずに、もうリピ買いを何個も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 しております。まあこれはもう説明なしで大丈夫です。そしてこれも説明なしで大丈夫かなと思うんですが、じゃん！こちら、アトレージュシリーズですね。はい、まあこちらはですね、もう消炎機能が入っていて、まあ未だにずっと危ないなと思った時にアトレージュをよく使っております。はい、なのでもうこれもリピ買いのスキンケアでございます。そして次はこちらです。もうこれも私はないとダメ。これもないとダメです。はい、じゃん。はい、バリアリペアプライマルブースターでございます。まあ値段考えても、何を考えても、安全性を考えても、これですね。はい。ワンバイ構成は、やっぱりお値段が高いので、ちょっと私も、本当に保湿が足りないって思う時だけ使うようにしていて、もうそれ以外、もう毎日使っているのは、もういつ何の時も、朝も夜もずっと使っているのはもうバリアリペアでございます。これは視聴者の方がおすすめしてくれた、もう不動も不動も不動も不動です。はい。はい。そして次は、
はい、まあ、これはですね、私が週に1、2回行っているスペシャルケアで使っているスキンケアでございます。はい、じゃん、はい、ビーグレンでございます。はい、もうビーグレンのシーセラムとかもうこんなんですしね、もうぺったんこ、はい、もうそろそろでなくなりそうなので、もうすでにもうリピ買いをしようというか、もう定期購入が次届くのを待っているという感じでございます。はい、そしてまあこれはもうわかると思います。はい、こちらビオメディでございます。はい、これは私がもう本当に気に入っておりまして、まあ、どれぐらい気に入ってるのかと言いますと、私あの SNS でも言っていないです。はい、あの動画で言うのが初めてなんですが、はい、ですね、ビオメディをもう使おうって、もうこれでいいっていう風に自分の中で本当に納得できておりまして、それもあってですね、最近全然使っていないんですが、あの動画を始める前からずっと使用しているあのディセンシアをですね、あの定期購入やめました。本当にもうディセンシアなくていいやってあの思えるぐらいですね、私の中では本当にものすごく変わったものでございます。だって言ってしまえば、ディセンシアはこれの約5倍のお値段するので、正直言ったらアヤナスってエイジングケアとかも入ってるんですね。で、エイジングケアをもうビーグレンがあの発揮してしまってるので、まあ今までディセンシアを使っていた分、あの保湿はビオメディに任して、アンチエイジングに関してはビーグレンに任せるっていう感じで、これからあの使っていこうかなっていうふうに思っております。はい、まあそれぐらいですね、あの私はもう保湿に関しても全てにおいてもですね、あの信頼してこれからも使っていこうと思っております。はい、そしてあのちなみになんですが、あのビオメディのファンデーションをレビューした時にですね、あの実際パウダーをのせたらあのツヤ感ってどれぐらい収まるんですかっていう質問をいただいていたので、ついでに今見せたいと思います。今ビオメディのファンデーションを塗って、ビーガーデンのルースを塗布しております。はい、こういう感じで、本当にツヤ感のあるファンデーションと変わらないぐらいになります。うん。まあ、ハイライトも、シェーディングも入れてしまって、粉系が乗るので、あのツヤ感は本当にだいぶ緩和されますので、こちらはご安心ください。本当に普通のファンデーションと感覚一緒で、プニプニ感があるって感じですね。はい、ということで、残り少なくなってきました。この中身もだいぶ少なくなってきました。はい。早くレビューしなきゃな、本当に。はい、こちらでございます。じゃん、はい、こちらはリバイタライズクレンジングオイルと呼ばれるもので、ビーガーデンさんからですね、あのいただいたクレンジングオイルでございます。もう見たらわかる通りですね、めちゃめちゃ使っております。というかもうこれしか今はクレンジング使っておりません。なくなる前にやりたいと思っております。もうこれも気に入っております。私は次購入しようと思っております。そして次が一番最後でございます。じゃん、はい、こちらはですね、ナチュラルエレメンツバランシングゲル保湿ゲルクリームでございます。はい、はい、まあ SNS にも全く出てきてないじゃんってみんな思うかもしれないです。はい、あのおそらく今日出したものの中で唯一 SNS とかにも出てきてないものだと思います。はい、なぜそんなにリピ買いするぐらい気に入っているのに、あの一切動画にも SNS にも上げてないのかっていう疑問が皆さん湧くと思うんですが、あの特殊な使い方をしているっていうのがあって、あんまり皆さんにお伝えしていなかったのと、あんまり推奨されることではないかなと思って、私はあのお伝えしておりませんでした。はい、私はですね、まあスペシャルケアっていうのを週に 1,2 回行っているっていう風にお話ししておりましたが、ビーグレンを使ったりスチーム美顔器を使ったりっていうのが、まあ、スペシャルケアで、もう一つそのスペシャルケアの中に含まれているものがあります。はい、それがこちらでございます。じゃん、はい、こちら美顔器でございます。こちらはですね、 RF ボーテフォトプラスエクストラというヤーマンというオンリーミネラルとかを出している会社が出している美顔器でございます。はい、あのですね、こちらを使うときにゲル状のものじゃないとですね、
肌にしっかりイオンを入れられなかったりとか、あとは超音波を入れられなかったりとか、まあ、電気を伝えづらかったりとかっていうことが発生してきます。あとはゲル状じゃないと摩擦で肌が荒れてしまったりっていうのがあるので、まあ、ゲルを使用しなくてはいけないんですが、その時に使うオールインワンのゲルでございます。はい。ただ動画にしなかった理由っていうのがですね、お肌が弱い方やアトピーの方々に推奨されていないからっていうのがあります。確かにめちゃめちゃ効きますし、私も25、6から、まあ、動画を始めるずっと前からですね、超音波美顔器っていうのはスペシャルケアでやっておりました。それを私がやっていたのは、やっぱり何回も何回も失敗繰り返して、今日は大丈夫、今日はやらない方がいいっていうのを、ある程度肌の状況をこう考えながら、見極めてずっと使い続けていたんですね。まあ、もともとはその音楽をやっていて表にどうしても出なきゃいけないので、まあ、自分の中で気遣わなくちゃいけないとか、まあ、ある程度配慮した上でですね、やっていたっていうのが一番だったんですが、まあ、今もこういうのを続けている上でゲルが必要で、まあ、私の中ではいろいろ試した結果これが一番良くて使っておりますというお話でございます。はい、ということで本日はですね、盛りだくさんでございました。まあこれからもですね、どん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 更新していきたいなと思っております。はい、ということで本日もありがとうございました。また動画でお会いいたしましょう。ポータイビジップユッキアラタムダップネタミの村長でした。